皆さんこんにちは。防衛省の業務説明会にご参加いただきありがとうございます。皆さんは防衛省についてどんなイメージをお持ちですか？防衛省とはどんな組織なのか、この動画で説明します。まずはじめに防衛省の使命についてお話しします。現在日本周辺における安全保障環境は戦後最も厳しい状況にありますが、防衛省は日本の最後の砦として我が国の平和と独立を守り、国の安全を保つためにさまざまな使命を担っています。それではどのような使命があるのか具体的に説明します。まずは我が国の安全の確保。私たちの生命、財産と国の領土、領海、領空を守り抜くために外国の航空機、ミサイル、軍艦への対処活動を行っています。次にソマリア沖アデン湾での海賊対処活動や国際平和協力活動、いわゆる PKO 活動などで国際社会の平和と安全の確保に貢献しています。そして大規模災害等が発生した場合に行う災害派遣活動が挙げられます。国民の生命と財産を守るため、地震や台風、豪雪などの災害が発生した際には自衛隊が派遣され、人命救助や物資等の輸送、生活支援などを行っています。このような使命のもと、日々国民の命と平和な生活を守り抜くため活動しています。次に防衛省職員の役割についてお話しします。まずはこちらの円グラフをご覧ください。国家公務員数は約59万人ですが、防衛省職員はなんと全体の約半数の 46% を占める約 26.8 万人で構成されており、防衛省は我が国最大規模の組織だといえます。ではその内訳についてご紹介していきます。防衛省職員は大きく分けて事務官等と自衛官、この2つの官職に分けられます。事務官等については主に事務職に従事する防衛事務官、技術職に従事する防衛技官で構成されており、総称して事務官等と呼んでいます。事務官等は防衛政策の企画立案やこれを実行する行政事務及び技術に関する業務を行っており、皆さんがもし防衛省職員として勤務する場合は事務官等と呼ばれることになります。一方自衛官については主に陸海空の3自衛隊に勤務し、体力練成等日々訓練を行っており、災害派遣活動などの際は現場の最前線で活動します。防衛省の使命を果たすための活動にはこの事務官等と自衛官双方の連携が欠かせません。自衛官の活動は報道などでイメージしやすいかもしれませんが、例えば災害派遣の活動では事務官等も日頃から災害時に必要な法制度の整備や予算の確保に取り組み、災害時には要請内容の確認や情報収集、派遣内容の検討を行います。また派遣現場で必要となる資材や物品の調達、災害派遣で留守となる自衛官の家族支援に取り組むなど、自衛官と事務官等は連携しながら共に活躍しています。次に防衛省の採用に関してお話しします。まずはじめに防衛省で取り組んでいるブロック型人事管理についてご説明します。防衛省では人事院の試験の区分に合わせて地域ごとに各ブロックで区切っています。このブロック、どんな意味があるのかというと、勤務地に大きく関わります。転居を伴う移動が発生する場合でも採用されたブロック内での移動が基本となります。そのため全国転勤や単身赴任による負担が軽減され、ライフプランが立てやすくなっています。ただし、
本人の希望や適性次第では本省や他ブロックへの移動も可能です。次に採用試験制度について紹介します。防衛省職員として採用されるための試験制度は大きく分けて3種類あります。人事院主催の国家公務員採用総合職試験と国家公務員採用一般職試験、そして防衛省独自の試験である防衛省専門職員採用試験です。すべての試験日が異なっているため併願が可能です。それぞれ役割が異なるので自分がどの分野で活躍したいか選択してください。次に防衛省の採用予定期間を紹介します。これらは大きく区分すると本省採用とそれ以外の機関採用の2つに分けられます。各機関の詳細については業務説明会を開催していますのでぜひご参加ください。大卒程度試験では本省採用である本省内部部局、本省所在機関及び防衛装備庁の本庁は申し込み地域によらない全国採用となります。また大卒程度試験では各機関の技術区分も全国採用となります。年度によって採用予定期間や採用区分は異なりますので人事院ホームページや防衛省ホームページでご確認ください。次は研修制度についてお話しします。採用時には新規採用者初任研修があり防衛省の組織やビジネスマナーについて学ぶことができます。また専門的な知識スキルを身につける各種専門研修や役職ごとに本省や各機関等で実施される階層別研修を通じた知識及び技能の習得が可能です。この他にも人事院主催の研修など入省後に個人のスキルアップを図る機会が多く用意されています。次に女性職員の活躍とワークライフバランスについてです。国家公務員全体に占める女性職員の割合は 22.8% ですが防衛省における女性職員の割合はそれを上回る 27.8% となっています。防衛省では男性も女性も活躍できる環境づくりのために様々な改革を行っています。超過勤務の縮減や休暇取得の促進などにより十分な休息が取れる環境を整え、ワークライフバランスの実現を目指し、またテレワークやフレックスタイム制の導入など、働き方改革を実施しています。また、ライフステージ等に応じた休暇制度のほか、防衛省内に託児施設を順次開設しており、育児・介護等と仕事が両立できる環境整備を行っています。防衛省は事務官・技官と自衛官が協力しながら国家存立の根幹である平和を担う唯一の組織です。国民の命と平和な生活を守り抜くための業務は多種多様で従来の陸・海・空の領域だけでなく宇宙・サイバーといった新領域など活躍の場は広大です。このフィールドに皆さんもぜひチャレンジしませんか。皆さんと一緒に防衛省で働けることを楽しみにしています。防衛省採用チームの SNS では機関紹介や職員のインタビュー動画、また説明会や官庁訪問など採用に役立つ情報を発信しています。説明会や見学会等については防衛省ホームページからお申し込みください。防衛省採用でぜひ検索してください。ご視聴ありがとうございました。